塩ですね。今隠し塩ですね。はい、今の子さん来ました。素晴らしい。さすがにもうこれ YouTube になりますからこれ。すぐに Vlog になります。さすが。すぐに Vlog になってとってらしの Vlog になります。まだまだ直火ですね。完全に直火。もう負けです。小原さん負けです。